こんにちは、スキマのリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はヘモーレルのカパーフというタイトルのこの本の紹介をしたいと思います。この本はエマ・カウイさんというネイティブの女性が30年ほど前にハワイ大学広校で講演された時の記録なんですけれども、エマさんは1916年生まれの方で、ご自身の子供の頃の生活をいろいろ語ってて、こんな風にポイを作ったとか、家族がこんな風に畑仕事をして魚を取りに行ってとか、なんかそんな昔のハワイの人たちの生活が描かれていて、内容的にも非常に興味深いものなんですけれども、ハワイ語的にはネイティブの自然な語りが収められているという意味で、貴重なものかなと考えています。早速講演の最初の部分のハワイ語をご紹介してみたいと思います。アロハ、挨拶から始まってますが、ヘマウオレロケイヤ、これはここが主語ですね。ヘで始まっている説明文ですが、ヘマウモーレロ、マウは複数を表す言葉です。モーレロ、物語ですね。これは複数の物語ですと。この後その物語がどういうものなのか追加情報が連なっています。はい悪アナアウ、私がはい悪、悪は語り手から離れていく方向で、はいと一緒にこんな使われ方がするんですけれども、私が語ろうとしている物語はピリアナイコウアイナ、私の生まれ故郷であるカパーフについてっていうのがこのピリで表されてるんですけれども、カパーフについて、私の生まれ故郷であるカパーフについて私が語ろうとしている、そういう物語ですと。長いんですけれども自然に流れているので意味的には取りやすいかなと思います。この辺りがメレのハワイ語とは違うところかなと思うんですけれども、これに続く自己紹介の文も少し見てみたいと思います。エマさんがご自身の名前を名乗っているとこなんですけれど、エマさん自身はこちら、この下の方の言い方をされてますが、教科書的にはこちらなんですね。エマコイノは、私の名前はと、ここが主語で、エマですと、この前の部分が述語でと、こういう並び方をするのが教科書的な語順なんですけれども、コイノはエマ、エマさんはこのコイノは、この部分も大きな「お」をつけて強調していて、私の名前はね、私の名前なんですよ、エマというのはと。教科書でこういう言い方に出会ったことはないんですけれども、ネイティブ的には OK なんですね。こういうネイティブならではのというか、教科書では出会えない自然な言い方が収められているという意味で、ハワイ語の勉強にもなるかなと思ったりするんですけれども、命令を使う、命令のハワイ語ではなくって、こういうところからハワイ語を勉強するのもありかなと今考えています。あと文法書もいろいろあって、これ全部読むのは大変なんで、それぞれからここは覚えときたいなっていう内容をピックアップしつつ、レクチャーを近々始めたいなと思っています。辞書の使い方なんかもご説明しながら進めたいなと思っていますので、よかったらそちらの方も Zoom で録画で受けていただけるようにしますので、ご参加いただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座、終わります。